石川明光は、戦国時代から江戸時代前期にかけての武将。道の国仙台藩重臣。角田石川家初代当主。天文十九年、伊達春宗の四、男として、宇宙長井層において誕生。幼名は小次郎。正次当主郎。A66 年10月、道のく国石川軍三足、城上主、石川春光の養子師となる。春光の娘、テル子をめとり。 小次郎近宗と解消する。この時、伊達氏より、佐藤貞影以下六名が追従し石川氏家臣となる。永禄十一年三月、養父、春光の隠居に伴い家アを相続し、第二十五代石川家当主となる。永禄十三年二月、上落し、室町幕府十五代将軍。 足利義明に敗越する。この時、ジゴイシタスケーの大夫に任せられ、義明から返旗を賜い、秋光と解消する。元気元年、大和守に任せられる。天正2年、足のノ氏が、佐竹義重と、白川軍、石川軍の派遣、支配権をめぐって戦う。足シ氏の支援を受けていた白川氏が、佐竹氏に大敗指導地を失うと、同年6月、 石川春光、秋光の三足城への帰城が、佐竹義重への服属によって、実現、決定された。伊達治屋記録によれば、この年10月、実刑、伊達明州から秋光の帰城のご衆議として、馬一匹、奥方には染物を贈呈される。うるう11月には、輝き州が秋光を含む関係諸下の朝廷に、奔走して、足なし、 白川氏と佐竹氏の講和が実現した。しかし、田村清明が去る天正2年1月より、須賀川勢の手切れを受けて、二階堂領を攻め、さらに勢いに乗って足名、白川領まで攻め入っていた。清明は、性質が輝き州と争っていた、相馬盛次の妹ということもあって、輝き州の朝廷に応ずることはなかった。天正年月、足氏は、 朝香郡西部の大月を田村勢に攻められ、10月には足名勢が北部の久保田を攻め返した。輝き州は石川市と連携して田村市、相馬市の県制を図るが、石川市は足名市を最たる脅威として佐竹市に従った。石川市がこのような態度を取った背景には、秋光の養父、春光が健在であり、その母が田村市ので出会ったことも、 要因の一つと考えられる。天正4年、田村清明は、佐竹氏と共に足中田の長沼城を攻めている。ところが、この年の9月に入って、田村清明が、突然佐竹氏と同盟を破棄して、足名氏と同盟を結び、翌天正5年には、足名、田村連合軍が石川領を制圧して、春光が黒川城に一時連行されている。天正12年、 実家の伊達氏の当時が老い、伊達政宗へ代替わりし、足なし、佐竹氏との対立姿勢を強めるようになると、秋光は伊達氏と敵対するようになった。天正十三年、一鳥橋の戦いでは、他の南王諸大名と共に、義兄、佐竹義重についた。しかし、天正十七年のすり、上原の戦いで、伊達氏が足なしを下し、塚川の二階堂氏をも下すと、 石川秋光と白川義近はついに降参した弟氏の軍門に属した。翌年には秋光に関東方面対応として須賀川城を与えられる。天正18年、豊臣秀吉の小田原征伐に秋光は白川義からと共に刀剣、春馬などを持って正宗に託し、太公に剣じて射してもらうよう懇願したが、 秀吉に参陣しないことを咎められ、欧州市沖で三阿にルス、正影、白川義地からと共に改役され、領地没収となった。この年の8月に、秋光と、着南、吉宗とその家臣は、失意のもとに戦を避け城を退出したが、老臣の溝井六郎は、豊臣軍との決戦を主張し、三、足城中に火を放ち自決したという。天正十九年、 伊達政宗が岩出山に転保されると、秋光は政宗に絵し、志田軍松山城を六千国を賜り、松山城に移住した。以後は、伊達氏に属し、五一門筆頭の価格を与えられる。文禄元年正月、秀吉より、朝鮮出兵の命が、伊達氏に下され、秋光も政宗に従う。文禄二年、文禄の役に出陣し、文禄四年に帰国。 文禄四年七月、関白、豊臣秀寺無本事件に関連し、正宗に疑いがかけられ、正宗とその家臣の妻子召失れ、秋光の着男、吉宗もまた、京都伏見に昇る。そして、八月、伊達家重新十九人の連番制誌文を提出。吉宗はこの時を一文筆頭として、最初に署名がなされている。慶長三年十月、二千国をされ、 イグ軍各打城を賜る。また、吉宗の文禄4年の上落の功をもって2000国を賜り、合わせて1万国へと加増され、角田城に移住する。慶長5年7月、勝田軍白石の役に秋光と吉宗が兵を率い、参陣する。10月には、福島兵の戦いにも参陣する。慶長8年、吉宗に家徳を譲って、村田に3000国を賜い隠居する。 慶長15年11月、吉宗が病死し、着孫、宗吉はまだ幼少だったため、正宗の命により後見人として、角田城に戻り政務を取ることになる。慶長19年、大阪冬の陣の際、秋光は兵を率いて参陣した。慶長20年、大阪夏の陣の際は、秋光は病身であったため、家臣の泉光りを名しろとして、兵を率い。 伊達軍に参陣させた。元ん七年、村田にて賜った三千国の治名のうち二千国を加増され、合わせ高一万二千国を着村の宗義に引き継ぐ。元ん八年七月十日、秋光は角田城にて死去した。去年七十三、七名の巡視者が出た。敵対する佐竹義重夫人を頼って秋田に土着したため、石川家父より抹消されている。 ありがとうございます。